はい、で、じゃあまず最初に、まあ、この5に触れるというやつはですね、まあ、この6つの説かに分かれています。はい、でまず最初にですね、まあ、Go とはという話をしていきます。まあ、Go は皆さん知ってると思いますけど、Google が開発したプログラミング言語ですと。で、2009年に、最初のバージョンである、最初のバージョンがオープンソースで公開されましたと。で、2012年の3月に正式バージョンである Go 1.0公開されて、2020年の3月、現在で、Go 1.14ですね。なので、今、これをやってる、これ配信してる、のは6、あ、7月か。7月なので、まだ Go 1.14ですと。半年ごとに、バージョンアップしていきます。前回の、バージョンアップがちょっと、本来は2月だったんですけど、ちょっと若干遅かったので、まあ、2月の次は、大体毎年8月になってますので、Go 1.15はですね、今年の8月に出る予定ですと。で、もうすでに Go 1.15に関してはですね、ベータ1が出てますので、もし、手元で試したい場合はですね、落としていただいて、試すことが可能です。で、最初の言語の設計を行ったのはこの3人で、皆さん、いろんな分野で著名な方ですね。ロッパイクとかケント・プソンとか。で、Go の特徴としてはですね、まあ、ここに挙げている5つが主な特徴じゃないかなと考えています。強力でシンプルな言語設計と文法、並行プログラミング、豊富な標準ライブラリ群、周辺ツールの充実、シングルバイナリークロスコンパイルといったものがあります。まあ、それぞれ後で、見ていこうかなと思います。で、Go が開発された理由、まあ、いろんなプログラミング言語を、開発された理由というものがあると思うんですけど、まず、Google が開発してますので、Go が開発された理由としては、まあ、Google の社内の問題を解決するために、まずは解決されましたと。まあ、どういった問題があったかというと、開発速度の低下、Google が持っている巨大なコードベースの、複雑な依存関係を持ったプログラムが、ビルドするだけでも非常に、重たかったという話が、ありましたと。で、あとは、マルチコア時代のシステム言語、まあ、C 言語とかシステム言語だと思うんですけど、C 言語が作られた時代はまだ、コンピューターのコア数が1個とかそういう時代だったと思うんですけど、今はもう4コア、8コアと、コアが増えていってる時代なので、マルチコア時代のシステム言語として、新しい言語を作ろうということになったそうですと。で、マルチコア時代のシステム言語っていうのはどういうものかっていうと、並行処理を、サポートしていて、かつ、ガベージコレクターを同時に採用しているものと。メモリ管理に気を使わずに簡単に並行処理が行われるような言語を、目指して Go が開発されましたと。あとは文法的なところはですね、その開発された時代の背景を見ると、まあ、ちょうど軽量プログラミング言語 LL が盛り上がってきたところなので、そういったものに書き味で負けないような言語が作られましたと。ただし、静的片付け言語として作られているので、まあ、コンパイル時にエラーが発見できるというメリットもありますと。まあ、静的片付け言語と動的片付け言語のいいとこ取りをしたような言語を作ろうという感じですね。で、まあ、これも、開発された理由の一つなんですけど、巨大なコードベースの、まあ、品質を保つためにですね、静的解析が行いやすい言語として、言語設計レベルで、静的解析をしやすい言語を目指しています。はい。で、Go は、今 Go 1.x という感じで、しばらくの間、Go の1.0が、発表された後に、Go 1の広報互換性という、ものが、保証されています。まあ、どういったことかというと、Go 1の間はですね、まあ、Go 1. 何とか
の間は、後方互換が、保たれています。まあ、ここのゴーランゴールグのドック GO1 コンパットっていう、リンクを踏んでもらうと、まあ、詳細が書いてありますと。まあ、どういうことかというと、言語仕様に破壊的変更は加わらないということです。破壊的変更ってどういうことかというと、Go1.0 で書いたソースコードが、Go1.13 でもちゃんとビルドできるというのが破壊的変更は加わっていないということです。なので Go1 を対象に執筆された書籍やブログは、言語仕様に関しては、互換が保たれているので、Go1.x の間は有効であると言えます。まあ、ただ、ライブラリとかビルドシステムとか開発ツールなんかは、日々アップデートされてますので、そういった情報は若干古くなると、有効じゃなくなるものもありますけど、言語に関しては、基本的には、有効かなと思います。で、 Go はですね、どういった感じで開発されているかというとですね、まあ、こういった形で右の図のような形で開発されていますと。で、まあ、ちょっと右の図は英語で書いてるので、この左のポッチをで、こっちがここの翻訳なんですけど、まあ、実際に Go を使った中での問題をまず見つけましょうと。で、解決策をコミュニティに提案して議論しましょうと。で、実装して評価して問題なければリリースされる。まあ、なんか、まあ、一般的なソフトウェア開発とそんなに変わらないんですけど、プログラミング言語の開発っていうのはなかなか、通常、まあ、一般のデベロッパーでは意識しないところなんですけど、まあ、同じように開発されてますよという形です。なので、まあ、Go に何か不満や、改善案がある場合はこういった手順で、取り込んでもらえるので、まあ、積極的に提案とか、やっていくといいかなと思います。まあ、提案する前にですね、まず問題点を指摘 して、まあ、実際の、日々の開発の中でこういったものが困っているというものを、提示してから、提案するというのが、まあ、建設的にGo を良くしていくというところにあるかなと思います。で、巷にこう Go2 という、ものがよく、見られると思うんですけど、これはですね、明確なターゲットがあるわけではありませんと。Go1 を、Go1.x として開発していって、 Go1 の後半交互方互換性、つまり、要するに Go1としてリリースができなくなった時に Go2 としてリリースされるという、話になっています。なので、ジェネリクスが最近こう、Go の中で、ドラフトデザインがデザインドラフトが出てきて盛り上がってますけど、そいつが必ず Go2 でリリースされるわけではなくて、まあ、実際に最新のブログには、Go1.17 で、もしかしたらリリースされるかもしれないということが言及されています。 Go1.17 は今 Go1.14 なので、来年の8月とかですかねに、なっています。なので、なんでしょうね、皆さんなんか、Go2 というバージョンがあって、明確なターゲットがあってという温度感かもしれないですけど、結構ちゃんとこのブログの方にですね、そうやって、1.x の互換性が保てなかったら Go2 になっていきますよという話がちゃんと書いてあります。はい。で、ここからちょっと、Go の特徴について、簡単に、説明していきたいと思います。まあ、一つ目の特徴としては、強力でシンプルな言語設計と文法ですと。Go はですね、まあ、スクリプト言語、まあ、LL のような、書きやすさがありますけど、書きやすさがありますと。まあ、どういったところかっていうと、まあ、冗長な記述が必要ありませんと。冗長な記述っていうのは、まあ、ワンライナーのかっこいい、コードが書けるみたいな、そういった意味ではなくてですね、人間が見て明らかにこう、これは必要ないなみたいなものは書く必要がないですと。まあ、例えば型推論で十分推論できるものは別にいちいち型を書く必要もないというようなことを指しています。あとは、静的型付け言語なので、まあ曖昧な記述ができないようになっています。例えば、まあ、フロート64の変数と、まあ、不動小数点数の変数と、あとは整数の変数の演算
なんかは、実際その結果が浮動小数点数になるのか整数型になるのかわからない、パッと見わからないので、そういった書き方をするとコンパイルエラーになります。で、あとは、基本的に Go はですね、機能を増やすことで言語を拡張していくという思想ではないです。なので、他のプログラミング言語のいいところをこう盗んで、自分の言語を拡張していくみたいな、そういった、ものは、されてません。まあ、さっきの、 あのプロ開発プロセスの話にもありましたけど、実際にこうあの困ったものを見たら、困ったものを、なんで困ってるんだろうという議論をして、新しい機能が提案されて、本当にそれが解決に導く根本解決とか本質の解決になるねという話が出て初めて、言語に、機能が追加されます。なので、他の言語よりかその言語の追加っていうのが、言語機能の追加っていうのが、慎重に行われるような言語です。そのため、非常にシンプルな、言語をずっと維持しています。で、どの言語を勉強するのにも重要なんですけど、まあ、こういったシンプルな言語は全ていいというわけではなくてですね、言語には思想というものがあってですね、まあ、自然言語にも、その自然言語が出てきた文化とかそういったものがあると思うんですけど、プログラミング言語にも開発された目的とか、それを使う、コミュニティの文化みたいなものもありますので、Go に行っては Go に従いということで、言語の思想をちゃんと理解した上で、学んでいくと、まあ、なんで私が知っているこのプログラミング言語にないある機能がなんで Go にはないのという気持ちでモヤモヤする人はないかなと思います。はい。で、もう一つ、非常に有名な、特徴としては並行プログラミングがあると思います。こちらについては、1日使って、説明する予定なので簡単に、説明します。ゴールーチンと呼ばれる、まあ、軽量なスレッドに近い、まあ、肌感覚ではスレッドみたいなものを使って、関数の呼び出しを、まあ、別のスレッドで動かすみたいな、そういったものができます。まあ、実際はスレッドではなくて、Go ルーチンと呼ばれるものになっています。Go というキーワードをつけて関数呼び出しをするだけで、別の Go ルーチンでその関数を呼び出すことができます。なので、並行に処理を行うことは簡単に行います。で、マルチスレッドのプログラミングをやったことある方はなんとなく、知ってると思いますが、そのマルチスレッドで難しいのはですね、そのスレッド間のデータのやり取りが非常に難しいですと。まあ、データのやり取りとか処理の順番、動機ですね。そういったものを Go ではチャネルというデータ構造を使って、行っています。チャネルはですね、Go ルーチンの間のデータのやり取りに使うようなもので、Go ルーチン間のデータを安全にやり取りできるように設計されています。まあ、これが、プログラムの言語使用レベルでサポートされているのが、特徴の一つとなります。次の特徴は、Go はですね、最近開発された、言語では、まあ、最近といっても結構時間は経ちましたけど、比較的新しい言語なので、標準ライブラリが、充実しています。非常に多くのライブラリが標準で用意されているので、まず自分でこういうものが必要だなと思った場合はですね、標準ライブラリのドキュメントを読んで、もらえると、いいかなと思います。次、周辺ツールの充実。Go はですね、Go ツールと呼ばれる標準のツールを提供しています。または、準標準なものもいくつか、用意されていますと。あとは、まあ、サードパーティー製のツールも充実されています。まあ、言語自体がですね、静的解析がやりやすい言語として、設計されているので、実際にその静的解析を使ったツールなんかが結構多いです。例えば、まあ、Go ツールの、コマンドをいくつか、見ていくと、まあ、ビルドを行う Go ビルド、あとテストを行う Go テスト、あとはドキュメントを生成する Go ドックなんかがありますと。あとは、これも有名ですけど、コードフォーマッターですね。コードの書式を、揃えるためのフォーマッターが GoFormatと GoImport っていうのがあります。
あとは、コードチェッカーとかリンターみたいなものもあります。コードチェッカーの方は Go ベッドで、Go リントっていうのが、リンターになっています。ただ Go リントに関してはですね、最近もうついここ1ヶ月ぐらいの間に、非推奨になる動きがありますので、まあ、これをずっと使い続けるかっていうのはまた、議論の余地があるかなと思います。で、一番最後に書いてるのが、Go Please というものですね。まあ、名前がなぜ Please なのかはちょっと、わからないですけど、もともと Go LSP と言われてたものですが、ランゲージサーバープロトコルですね。マイクロソフトが、提案して、多くの、ID で採用されている、ランゲージサーバープロトコルの実装になります。これのおかげで、プラスじゃないんですよね。Go Please なんです。で、ランゲージサーバープロトコルの実装を提供してくれる、標準で提供しているおかげで、いろんな ID で、こちらの、ランゲージサーバープロトコルが使えますと。なので、保管とかが、ID によらずに、使えるという感じになっています。はい、次の特徴、これ最後の特徴ですね。シングルバイナリークロスコンパイルですね。Go はですね、クロスコンパイルができますと。2つの環境変数、Goose と Goch と、まあ、GoOS と Go アーキテクチャと書いて、まあ、Goose と Goch と呼ぶんですけど、この2つの環境変数を、指定してあげると、開発環境とは違う OS アーキテクチャ向けのバイナリが作れます。例えば、Mac で、Goose イコール Windows、Goch イコール386とすると、これで Go ビルドをかけると Windows の 32bit 向けのマシン用に、コンパイルすることが可能です。まあ、同じように Linux、アーキテクチャを AMD64 とかすることができますと。また、ここには上がってないですけど、アーキテクチャの方ですね、ARM にすると、ARM としてビルドすることができます。なので、まあ、Mac が新しく、ARM ベースになるという話がありましたけど、まあ、そちらに向けても、まあ、ビルドは一応できる状態ではありますと。もしかすると、ユニバーサル2の、形式でビルドするということができるようになるかもしれないですけど、まだそれは議論が始まったばかりですと。で、Go はですね、まあ、クロスコンパイルもできるんですけど、コンパイルすると、バイナリが1つポツンとできますと。まあ、それのことを、まあ、シングルバイナリと言います。シングルバイナリになるので、わざわざ、動作環境を用意しなくてもバイナリ1つで、動作することができます。動作環境って言ってるのは、まあ、例えば、スクリプト言語の、処理系みたいなものですね。非常に簡単にこう書けるんですけど、まあ、処理系がに依存してしまうとですね、例えば非エンジニアのためのツールを作る際に、そのエンジニアじゃない方にの PC に、処理系をインストールしてあげないといけないですし、まあ、インストールしてあげればいいんですけど、まあ、すでに他の人が別のバージョンの、処理系を入れてたりと、入れてることによってバッティングしてしまうみたいな問題というのはよくあるので、シングルバイナリーで動くっていうのは非常に、有効かなと思います。あとは、まあ、サーバーに、デプロイする際も、バイナリー一つになってるっていうのは非常にデプロイが楽になるので、便利かなと思います。